短い事例で判定する。共有物の管理の短い事例でも同じ判定軸で処理する。選択肢は同じ軸で判定、または別の暗記で判定。正解は同じ軸で判定。理由は事例でもまず保存と管理を置いて判定する。きっかけは細部に引っ張られず元の制度の入り口へ戻る。詳細。問題一覧は動画詳細へ。